ペシャルゲストですよ。こいつって言うんじゃんかん。いやいや、でもここで隣同士になるってね、ドラマ見てる方だとちょっとあれってなっちゃう。そう、桜井さんは第4話に出演されてるんですよね。第4話に出演させていただきました。この後ですよ、皆さん。まだね、知らないと思うんですよね、その関係性とか役に。ああ、そっか。そうだよ、だからお前思って気をつけろ。だからどこまで喋っていいのか。はい。演じたんでしょうか。そうですね、まあざっと言えばもうなんかクズなんですよ。クズ本当にクズな役で、なんかもうどうしようもないなんか人間なんですけど、まあ、うん、みんなのこう関係性を、うん、いや、まあまあまあ大事ですね。キーパーソンですね。キーパーソンです。そうですね、キーパーソンにしていただきました。ちょっと想像がつかないですね。嫌なやつだよね。いやもう本当に嫌なやつ。嫌なやつ。嫌なやつだと思います。でもう、まあしかもなんか結構でも僕お年上なんですけど、芝居で本当に引っ張ってもらうことが多い。いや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 、持ち上げんな。お二人の共演シーンは多かったんですか。いや僕、いや僕がでも一番多かったんじゃない。そうですね、僕は、うん、あの瑞希が演じるその郁美が、はいはい、まあ多かったですし、うん、あと橋本さん以上、他の共演者の皆さんとは。そうですね、やっぱり撮影日数が限られてたので、うん、なかなか、うん、古川さんとかは一度ご挨拶したぐらいで、はいはい、現場とかでは。いやでもなんかこう、なんかよくやってましたけどね。そうですね、すごい人懐っこいから。まあそうですよ、そうですね、現場でも。初めて、僕は初めて。あ、初めてはでもね、違うの、僕、ミズキってグループやってて、で、今、公開中のリンで、うん、ありがとうございます。拝見しました。拝見しました。すごい、コメントがすごいね。じゃあ、こんにちはってしてきますね。あ、こっから打ちますか。ね、な、な、今なんで笑ってるんですか。いや、ごめんなさい、大丈夫です。あ、そうですね、うん、はい、本当止まらないですね、コメントが。止まらない、すごい。見どころはっていう質問が来ていますが、今日の見どころ。いやでもでも、うん、今日はでも波乱です。波乱。あの、今日はもういろんなことが起こりまくって。そうね、多分今まで
ね、そう、ちゃんと見てるね。そう見てる。でも星空見てる、ストーリーもちゃんと理解してる。仕事だから。そういやいや。でも水木が出てたやつも好き。いやありがとう。嬉しいよね、嬉しい嬉しい嬉しい、うん、いや俺は来ないからすげえキスしてる。いや、これ印象的なんじゃないでしょうか、皆さん。キスしてる、さあ、続いて第2位を見ていきたいと思います、はいはい、第2位マジで？いいよ、全然。なんかね、あれなんだよ。あんたいなくなんな。カメラから忘れてしまった。あんたいなくなるな。手振りました。一気に視聴率下がるんでね。
きますよ。3、2、1。お前が見えないよ。友達を好きになっちゃダメ。なんで2時間ドラマ開始したの。なんでだ。どうでしたか。2時間ドラマの開始だったじゃん。キュンとする。どうでした。キュンとしました。でもちょっと笑っちゃいましたやっぱり。男性同士だと。俺のせい。俺のせいですよ。早速答えていただこうと思うんですが、こちらの箱にですね、質問たくさん入っています。皆さんありがとうございます。ありがとうございます。これを交互に引いていただいて、質問に答えていただこうと思います。はい、こちらです。まずは板垣さん。いるじゃないですか、ゆういちとか、はい、渋谷さんとか、うん、僕あの意外に僕の会社の人、会社の人って誰だっけ、はい、ご自身も古着が好きで、古着が好きです。瑞希も好きです。僕も好き。そう。で、ケイヤ君すごいおしゃれなんですよ。ケイヤ君。いややめ。桜井君。すごいおしゃれなんですよ。これ。
の答えは、僕は追いたいです。はい、いや時間関係がありますね。いや、気になってますよ。僕は追いたいです。追いたい。はい、積極的に行きたいんですね。はい、僕は追いたいです。詳細は話さない。はい。ここまで。はい、そうです。はい、わかりました。これってだからこういう熱い人でこういうところで面白いこと言ってこういうことでこうやるんでしょっていうのがこうだから共感能力がないっていうんですよサイコパスの人だからそういうところでこうまあいいサイコパスの人もいるじゃないですかちょっとこうまあ KY ですよねだから人に言うからもう自分の演じたい色っぽいなと思いましたね声が素敵な方ですねでも今回特にその告白のシーンとかも色っぽかった、はい、そうですね僕は声ですね、はい、どうですか誰よりも大人だから一番いい視聴者ですよね。あの、うん、理想的な視聴者でもあると。なるほどね。視聴者だと思うんですけど。ああ。これは恋が伸ばす。見て恋を学んでるんですね。見て。いいじゃないですか、やりましょうよ ね一緒にいいですよ、ね、だってせっかくここまで戦ってきたもんわかりました、はいはい、あの面白いですね、本当戦ってきたはい10%しかないこれはスペシャルタイムどうされてますか、はいじゃあいきます10秒間ですかスクショする準備はできてましょうかはいスクショ、ね、スクショする準備はできてましょうかはい、いきます10秒間ですそれではスクショタイムスタート
対コメントも止まりませんが、うん、一緒にしたいとか、うん、もうね、みんな一緒に載せてほしいですよね、 SNS に一恋ってやって一恋ポーズってハッシュタグつけてさ、ね、一緒しましょう、しましょう、おいおい、皆さんつぶやいてくださいね、なんか怒られてるんですよ、両手でやってたんですか、はい、そうです、はい、あ、さあいよいよこの後11時から第4話の放送になります、はい、もうそんな時間なんですね、いやー、早いですね、確かにもうそんな時間、見てくださる皆さんに今回のプレゼントはサイン入りアベマくん人形です。今日は2019年、はい、3月11日、はい、なんかそう、早いですね、はい、板垣さんからお伝えしたいことがあるんですよね、はい、あ、もう僕たち2人でお伝えしてもいいですか、うん、はい、お願いします、はい、1ページの恋略して1恋いただけると嬉しいです、はい、はい。さあ、ついに1ページの恋第4話が放送されます、はい、注目してほしいところ一言でお願いします、はい、僕たちに注目してください、皆さん、はい、僕たちに注目して橋本環奈ちゃん天使です、はい、見てください、はい、1ページの恋はこの後11時から放送です、はい、見てください、見てください。